One, two, three, four. 皆さんこんばんは。始まりましたハートサウンド。ハートサウンドはあなたの心に鳴り響く新しい音楽をお届けする番組です。今回はこちら5組のアーティストの楽曲をお届けします。フルでお届けするアーティストが4組、そしてプラスアルファアーティストとして1曲お届けします。どうぞ最後までお楽しみに。さて、11月も終わりとなりました。このオンエア日が11月25日。今年の終わりも近づいてまいりました。皆さん、だんだんと寒くなってまいりましたが、いかがお過ごしですか？そんな寒さを吹き飛ばすような新しい音楽に出会えますように。それではハートサウンド第3回スタートです。泣きじゃくったあの日もそれは未来での愛してるわ愛されたいの愛されたいわ愛してるのきっとどちらも違う気がする。それでは最初のアーティストをご紹介します。最初のアーティストはドーズの皆さんです。メンバーはギターの鷲山さん、ベースの井高亮さん、ドラムの福田智弘さん、ギターの柘植達弘さんの4人です。2013年に結成して名古屋の路上を中心に活動しているインストバンドです。年間100本以上のライブと今までに手売りで2000枚以上 CD を売り上げている実力派のバンド。アルバムも4枚リリースするなど、リリース活動も積極的に行っています。彼らの路上ライブは、Twitter や Facebook ページで毎回告知をしておりますので、ぜひお近くの方は足を運んでみてください。それではドーズでクローバーをお届けします。どうぞ。
それでは続いて2組目のアーティストをご紹介します。カーロ喫茶のお二人です。カーロ喫茶はスナチュさんと高弘さんの2人で構成されたポップユニットです。スナチュさんはボーカルと作詞、高弘さんは楽器や作編曲、ミックスなどを担当しており、大阪、関西、インターネットを拠点として活動しております。彼らは当初、アコースティックポップと銘打って活動しておりましたが、最近は様々な音楽を制作しております。また、楽曲の制作の他にも、イラストやミュージックビデオの制作も可能な限り自分たちで行っているということです。それでは、カーロ喫茶の楽曲をお届けいたします。メリーゴーランドです。どうぞ。Change my mind
それではここでオーセンティッククラブのお知らせです。ライブで手売りしている CD やレコーディングした楽曲を全国リリースしたい、大手で配信したいというあなたのために、オーセンティッククラブがサポートします。まずは、プレスした CD を全国流通。Amazon やターレコオンラインなど、主要なオンラインショップでの販売はもちろん、CD ショップでのご予約やお取り寄せにも対応します。こちらの登録料はなんと無料。そして、配信もオーセンティッククラブにお任せください。iTunes や Amazon、レコチョクなど、メジャーな配信サイトであなたの楽曲を配信します。オーセンティッククラブへのご登録は、流通、配信、どちらかだけでも OK。配信についての登録料は3000円プラス税となっております。詳しくは、オーセンティッククラブで検索。それではここで3組目のアーティストをご紹介します。リリカリリスの皆さんです。メンバーはキーボード&コーラスの谷崎健太さん、ドラムとコーラスの藤森千尋さん、ギターとボーカルの野辺匠さん、ベースとコーラスの山田直人さん、ギターとコーラスの松本克樹さんの5人の編成となっております。2015年4月に結成され、様々なイベントを行っており、いずれも大成功を収めています。彼らのサウンドの追求には節操なく、アコースティックギター楽器からシンセサイザーにラップトップ、歪んだギターからバイオリンの指を使用したボーイング奏法までをも駆使しています。しかし、その中心は常に言葉を丁寧に紡ぎ上げた歌を据えていることで、聴く人の心に直接訴えかけています。そんなリリカリリスさんの曲をお届けしましょう。入水願いです。どうぞ。
それではここで番組からのお知らせです。ハートサウンドでは、インディーズアーティストのオリジナル曲の映像を大募集。ミュージックビデオやライブ映像など、あなたのオリジナル曲を収めた映像を番組までどんどんお寄せください。ジャンルや活動形態は問いません。また、アーティスト側だけではなく、ファンの方からの推薦も受け付けております。詳しくは、今ご覧になっているフレッシュの番組ページをご覧ください。お待ちしております。それではここで4組目のアーティストをご紹介します。爆裂パンダの皆さんです。写真左側よりギターの泰造さん、ボーカルとギターのすずたんさん、ドラムのやすさん、ベースのまさしさんの4人で活動をしています。大分を中心に九州で活動しているポップロックバンド。結成からわずか2年で延べ200本以上のステージに出演しました。2016年9月には大銀ドームで行われたテレビ局主催の OBS 感謝祭に様々なメジャーアーティストと共に出演をしました。また、この他にも全国ネットのテレビやラジオなどにも登場しており、今注目度をぐんぐん上げているそんな爆裂パンダの楽曲をこれからご紹介します。爆裂パンダで夢の奇跡です。どうぞ。
してるわ愛されたいの愛されたいわ愛してるのきっとどちらも違う気がするもう目が合ってビビッときて君のことが気になっちゃって夜も眠れないくらいに心が扉を叩く開けてよ出してよ心の奥が叫ぶプラスアルファアーティスト。プラスアルファアーティストのコーナーです。ここでは、フル尺ではご紹介できないけれども、今すぐこの楽曲を紹介したい。そんなアーティストのコーナーです。今回は、クイーンズエンジェルをご紹介します。クイーンズエンジェルとは、女王の死骸という意味があるそうなんですが、メンバーは、歌羽麗香さん、天音美里さん、そして、プロデューサーの小林康之さんの3人。歌羽さんと天音さんは女子高生ということで、女子高生2人組からなるデジタルガールズユニットです。ボーカルの歌羽が口ずさむ、麗しい歌の奏でと、ギターの天音が弾く美しい音の響きが特徴的なヘビーロックやヘビーメタルを中心とした楽曲を制作しています。それでは、クイーンズエンジェルの楽曲をお届けします。Seize the Moment。途切れてゆくこの想いを過去に置き忘れた夢という希望を求めてはどこかでなくして抱く誇りもなくしたらきっと羽ばたきを忘れた鳥のように夢だからいつか叶えたいこの願いが空に届くならここから Seize the moment 迷わず走るこの瞬間をそして今見つめよう新しい明日の景色はい、それではエンディングです。今回も第3回、無事に終わりました。どうもありがとうございます。最後にお届けしました、プラスアルファアーティストのクイーンズエンジェルさんですけれども、なんと次回の放送でフル尺をお届けできることになりました。ありがとうございます。ということで、こちらの方もどうぞお楽しみにということなんですけれども、また次回もですね、様々なインディーズアーティストの楽曲をお届けできるように、頑張りたいと思いますので、皆様からのご推薦、それから、ご応募、ぜひともお待ちしております。よろしくお願いいたします。ということで、今回も、ハートサウンド、あなたの心に鳴り響く新しい音楽をお届けするこの番組、お届けいたしました。それではまた次回まで、さようなら。
途中